完璧に組み上げたはずのあのドミノ倒しをちょっと想像してみてほしいんですけど、ドミノですか？はい。何千個ものピースを息を殺してミリ単位の精度で並べ終えたとしますよね。うんうん。で、あとは最初の1個を指で弾くだけではい。美しい軌跡を描いて倒れていくはずだったのに、はい。そこに無邪気な人がやってきて、嫌な予感がしますね。わあ、間隔が空いた方が綺麗とか言いながら、真ん中のピースをいくつかポイッと抜き取ってしまったとしたら、それはもう想像するだけでちょっと胃が痛くなりますね。ですよね。残されるのは、途中で無残に止まってしまったドミノと、何がいけなかったのか分からずに立ち尽くす作り手の絶望っていう。システム開発においてこれほど的確なメタファーもないかもしれないですね。本当にそういうことよくありますから。全く同感です。決定論的で論理的なシステムに対して、非決定論的で予測不可能な人間が介入した瞬間に起きるクラッシュですよね。まさに。今回のディープダイブでは、その人間とシステムの摩擦みたいなものに焦点を当てていきたいなと思っていまして、はい。手元にある資料はですね、VBA104 話の第2夜、鈴木さんのやらかしを愛で包む防弾設計の美学、それと実務でのエラー回避に関するいくつかの実践的なガイドですね。なかなかキャッチーなタイトルですよね。今回のテーマは VBA のテクニカルな側面に触れつつも、根底にあるのはユーザーの予測不可能な行動をどうシステム側で吸収するかという設計思想の話ですね。はい。いわゆる防御的プログラミングってやつです。資料では、悪気なく想定外の操作をしてしまうエンドユーザーのことを親しみを込めて鈴木さんと挙称していますね。この鈴木さんが引き起こすカオスと、それを先回りして防ぐ防弾設計のメカニズムを探っていくわけですけど、まず最初のフリクションは、ツールを納品した直後に起きる古典的な問題からですね。ええ。シート名の変更です。よくありますね。開発者側はコード内でシートをインデックスじゃなくて明示的な名前、例えばシートデータみたいな名前として指定してオブジェクトを取得するように設計しているわけですよ。ええ。でもそれを受け取った鈴木さんは、そのシートデータっていう名前は英語で分かりにくいからデータ入力用に変えてしまおうって良かれと思ってリネームしてしまうんですよね。ありますね、そういう見た目のカスタマイズ。はい。そして鈴木さんがいざマクロを実行すると、実行時エラー9、インデックスが有効範囲にありませんという無慈悲なダイアログが出て、デバッグ画面が強制起動するわけですよね。そうなんです。画面がいきなり黄色くなって。これモダンなウェブ開発なら、エンドポイントが変わっていれば404エラーを返して、グレースフルに処理をフォールバックさせるのが当たり前じゃないですか。そうですね。なぜ VDA は、非エンジニアのユーザーに対してソースコードを吐き出しにしてシステムをフリーズさせるような挙動がデフォルトになっているんですか？そこにはですね、VBA の歴史的な背景が深く絡んでいるんですよ。歴史的な背景ですか？はい。VBA はもともと開発者とユーザーが同一人物である、つまりマクロを組んだ本人がそのまま使うっていうことを想定して設計された言語なんです。なるほど。自分用の自動化ツールみたいな。その通りです。だからこそエラーが起きたら即座に実行を停止して VBE、ビジュアルベーシックエディターですね。その画面を開いてエラー行をハイライトして、ここで止まりましたよ、さあ直してくださいって教えてくれるんです。開発環境としてはこれ非常に親切な仕様なんですよ。確かに、プログラマーにとってはありがたいですよね。どこでバグったかすぐわかるわけですから。ええ。しかしそれが開発者とユーザーが分離された現代のビジネス環境だと、ただの恐怖の黄色い画面になってしまうわけだ。そうなんですよね。ユーザーからしたらシステムを壊してしまったんじゃないかってパニックになりますから。じゃあこれをどうやってユーザーフレンドリーな挙動にねじ込めるかということですが、ここで資料にある On Error GoTo ステートメントが登場するわけですね。はい、そうです。ランタイムエラーをフックして例外処理にルーティングするっていう。エラーが発生した瞬間にシステムを強制停止させるんじゃなくて、事前にもしエラーが起きたらシステムエラーを吐かずにこの行へ飛べっていう迂回路を設計しておくんです。これ考えてみれば宅配便の配達システムに似てますよね。宅配便ですか？システム側に鈴木宛ての荷物を渡したとしますよね。はい。でもいざ配達員が住所に行ってみたら表札が勝手に佐藤に変えられていた。なるほど。シート名が変わっていた状態ですね。はい。
で、VBA のデフォルトだと、配達員がその場でパニックを起こして、荷物を地面に叩きつけてわーっと叫び出すような状態じゃないですか。ああ、面白い例えですね。でも実務ではまさにそういう悲鳴がオフィスで上がりますからね。本当ですよね。でも、オンエラー強盗を実装しておけば、配達員はパニックにならずに、表札が違うようですがご確認いただけますかと、丁寧な不在票を残していく。メッセージボックスでね。そうです。そして安全に営業所へ帰っていく。これがエグジットサブですね。まさにその通りです。ユーザーを責めるんじゃなくて、システムのレイヤーで優しく包み込む。これが防弾設計の第一歩だというのは非常に理にかなっています。いや、素晴らしいおもてなしの心ですね。はい。そして次の課題はですね、このシート名の壁を越えた後にやってくるんですよ。ほう。まだあるんですね。鈴木さんは用心深いので、いきなり本番の退場データでマクロを動かすのをためらうんですよね。なんかわかります。壊しちゃ怖いからって。そうです。だからまずはテストとして1行目のヘッダー、タイトル行だけで動かしてみようって考えるわけです。データの全件削除ですね。A1 セルから右にタイトルだけがポツンと残っている状態でマクロを叩くと。はい。すると今度は実行時エラー13、型が一致しませんが出る。ちょっと待ってください。資料のコードを見ると、対象データを currentRegion.value で一括取得して、バリアント型の変数に格納していますよね。そうです。なぜそこでエラーになるんですか？ Excel のグリッドと VBA の間で通信、コム呼び出しっていうんですけど、これを行うのは非常にコストがかかって処理が重くなるんですよ。はい。セルを一つずつループで回すと遅いってやつですよね。その通りです。だからレンジオビエクトの値を一度にメモリ上の二次元配列としてドカンと読み込んでしまうのがパフォーマンス最適化のセオリーなんです。ですよね。ならデータが1行、つまりセルが1つしかなかったとしても、要素数が1の二次元配列が返ってくるべきじゃないですか。なぜ型が一致しなくなるんですか？ここが VBA の暗黙の型変換、いわゆるおせっかい機能の恐ろしいところなんですよ。おせっかい機能。はい。対象が複数のセルであれば VBA は期待通りに二次元配列を返してくれます。でも対象が単一のセルだった場合、VBA は気を利かせてですね、気を利かせて。配列は必要ないですね。単一のスカラー値、ただの文字列や数値として渡しておきますよって勝手にデータ型を変えてしまうんです。それはちょっとひどい仕様ですね。そうなんですよ。次の行以降のコードは配列が来る前提で U バウンドで要素数を測ったり、インデックスを指定してループを回そうとしているわけですよね。そうですよね。配列だと思って待ち構えているのに。そこに突然ただの文字列が放り込まれたら、インデックスでアクセスしようがないんです。リンゴという文字列の1行目1列目を取得すろと言われてもシステムは理解できませんからね。なるほど。結果として型が一致しませんとクラッシュするわけだ。巨大なパレットで荷物が届く前提で、こっちはフォークリフトを待機させていたのに、荷物が1個だけだったからといって配達員がパレットを使わずに素手でその1個を投げつけてきたようなものですね。すごい状況ですね。受け取る側のシステムは、いやパレットじゃないとフォークリフトの爪が刺さらないって崩壊するわけですよ。まさにその通りです。だからここでイズアレイ関数による事前評価が必要になるわけですね。メモリーに格納した直後にイズアレイでこれは本当に配列として認識されているかを評価すると。そうです。もしスカラー値にダウングレードされていたら、その後の処理をバイパスさせて、テストデータは2行以上入力してくださいってメッセージボックスで案内するんです。言語仕様のバグに近いような挙動すらも防弾設計でカバーするんですね。いや、すごい。ユーザーへの愛ですよね、本当よ。面白いです。でもちょっと整理させてください。ここまでの2つのエラーはクラッシュして実行が止まるから、まだ問題が起きたという自覚を持てますよね。止まってくれますからね。でも資料を読み進めると、次の四角というか、表の途中に空白行を入れるという鈴木さんの美学が一番危険だと書かれています。これなぜ危険なんですか？先ほどの同じカレントリージョンの問題ですよね。はい。カレントリージョンは空白行と空白列に囲まれた連続したセル範囲を自動で認識するプロパティなんですけど。はい。コントロールプラス A を押した時みたいな挙動ですよね。そうです。非常に便利なんですけど、ここに鈴木さんのデータが詰まりすぎているから見栄えを良くするために途中に1行空白を挟もうという人間特有の視覚的な美学が介入するとですね、致命的なサイレントエラーを引き起こすんです。サイレントエラー。
つまりクラッシュしないってことですか？途中に空白行があるとカレントリージョンはここでデータセットは終わりだなと認識します。ああ、なるほど。つまりその空白行より下に何千行何万行という重要なデータが続いていたとしても、システムは上の数行だけを配列に格納して残りを完全に無視して何事もなかったかのように最後まで処理を完了させてしまうんです。それは恐ろしいですね。エラーが出ないということは、鈴木さんはマクロが無事に全件処理してくれたと勘違いするわけですよね。そうなんです。その欠落したデータのまま、翌月の請求書が一斉に発行されたり、データベースが上書きされたりする。これクラッシュするよりも圧倒的に立ちが悪いじゃないですか。全く同感です。実務においてデータのサイレントな欠損は致命傷になりますからね。だからこそプロの開発者はデータの集端を検知するのにカレントリージョンではなくて、より確実なエンド閣下 XLUP という手法を使うんです。シートの最下層から上に向かって探索するアプローチですね。でもなぜ上から下へ探すエンド括弧 XL ダウンではダメなんですか？それなら人間の直感に近い気がするんですけど。エンド(Excel ダウン) だと上から下へ向かって連続しているデータの切れ目を探す挙動になるんですよ。はい。つまり鈴木さんが作った見栄えのための空白行にぶつかった瞬間、そこがそこだと勘違いして止まってしまうんです。ああ、そういうことか。上から降りていくと途中の落とし穴にはまってしまうんですね。でもシートの物理的な最下層、100万行目の果てから上に向かって浮上していけば、そうです。途中にどれだけ空白行という落とし穴が開いていようと関係ない、一番下にある真の最終行のデータに確実に裏側からぶつかるわけだ。その通りです。これはデータ構造の底を物理的にすくい上げる非常に堅牢なアプローチですね。人間が視覚的な理由でどれほどデータを分断しようともシステムは決して騙されないんです。なるほど。カレントリージョンはエラー13のような派手なクラッシュも引き起こすし、サイレントエラーという静かな暗殺者にもなる。本当に。便利さの裏に潜むリスクをどうコントロールするかがまさに防弾設計のようなんですね。はい。さて、ここまではユーザーの行動に対する防弾でしたが、資料の後半では開発者自身が自分に向けて仕掛けてしまう罠についても言及されていますよね。はい。モジュールレベル変数の副作用とありますが、これはどういうメカニズムなんですか？ VBA のメモリ管理における変数のスコープ、有効範囲ですね。それとライフサイクルの問題なんです。モジュールの宣言部、つまり一番上で dim、myArray、as-variant のように変数を定義するとですね、はい。それはモジュールレベル変数としてヒープ領域に確保されるんです。複数のプロシージャーからアクセスできるグローバルな状態、ステートを持ってしまうということですよね。でもそれの何が危険なんですか？変数を使い回せて便利そうに見えますけど。問題はその変数のライフサイクルがマクロの実行終了時ではなくて、プロジェクトのリセットあるいはブックを閉じるまで継続してしまう点にあるんですよ。ということは、もしマクロ A を実行してその変数に大量のデータセットを格納したとする。その後何らかの理由で処理が中断した。そして1時間後ユーザーが別の処理を行うマクロ B を実行したとき、はい。マクロ B の内部でその変数を初期化せずに使おうとしたら、そこには1時間前のマクロ A の残骸データがそのまま残ってるんです。それは完全なステートの汚染じゃないですか。まるでオフィスの共有給湯室にある電子レンジに自分のスープを吹きこぼしたまま帰宅するようなものですね。スープですか。次に電子レンジを使った人が自分のコーヒーを温めたらなんかミネストローネの味がするみたいな。別の場所で起きたバグが全く関係ない処理に波及していくっていう。非常に生々しい例えですけど、まさにその通りです。副作用の連鎖ですね。これ原因の特定が極めて困難になるんですよ。コーヒーがミネストローネ味になった原因を後から探すのは無理ですよね。はははは、無理ですね。だからこそ変数のスコープは可能な限り狭く保つのが鉄則なんです。なるほど。モジュールレベルでの安易な宣言をやめて、使用するサブプロシージャーの内部でローカル変数として宣言する。スタックメモリ上に確保して処理が終われば確実に破棄させるんです。使う直前に宣言してスコープを抜ければきれいさっぱり消え去るようにするわけですね。そうです。さらに資料ではオプションエクスプリシットをモジュールの先頭に記述して変数の明示的な宣言を強制することの重要性も書かれています。オプションエクスプリシットですね。これによってタイポなどの開発者のケアレスミスもコンパイル時に引くことができると。ユーザーへのおもてなしだけじゃなくて、未来の自分やコードを引き継ぐ別の開発者に対する防弾でもあるわけです。なるほどな。ここまで紐解いてくると、
VBA のコーディングというものの見方が少し変わってきますね。と言いますと。単にアルゴリズムを組み立てて業務を自動化するだけじゃないというか、そこには人間特有の不合理さとか美学、あるいはケアレスミスといったノイズをいかにシステム側で吸収し、摩擦をゼロにするかっていう、ええ。極めて高度なコミュニケーションの設計思想が存在しているんだなって。いや、本当にその通りですね。プログラムは論理で動きますけど、それを使うのは感情と直感で動く人間ですからね。両者の間にある断絶を埋めるのが、この防弾設計の真髄だと思います。システムと人間の断絶を埋めるか。この話を今日ずっと考えていて、最後にもう一つ、さらに大きなテーマにつながる気がしているんですよ。おー、何でしょうか。今、私たちは GitHub コパイロットや ChatGPT のような LLM がコードを書く時代に突入していますよね。はい。AI がコードを生成する時代ですね。AI は圧倒的な速度で完璧に論理的で美しいコードを生成してくれますけど、でも、果たして AI は鈴木さんの存在を理解できるでしょうか？あー、なるほど。データが見にくいから空白行を入れちゃおうっていう人間の非論理的な美学や、テストのためにヘッダーだけ残して実行してみようっていう人間特有の不安から来るイレギュラーな行動。ええ。AI が生成する論理的に正しいコードは、こうした人間の不完全さを愛をもって包み込む防弾設計まで自発的に実装してくれるんでしょうか？それは非常に鋭い視点ですね。今のところ AI はプロンプトで明示的に指示しない限り、そこまで気を回してはくれないことが多いです。ですよね。それとも人間が完璧な論理の型に合わない限り容赦なくクラッシュを突きつけてくるような冷たいガラスの城を量産し続けるのか？そのまま放置すればそうなってしまう危険性はありますね。人間と AI がコードを共同作業していくこれからの時代、私たちが本当に教え込まなければならないプロンプトって、アルゴリズムの効率性ではなくて、この泥臭い人間の予測不可能性に対するエンパシーなのかもしれないですね。いやー、素晴らしい結論だと思います。人間を理解してこそのシステムですからね。ぜひ次に皆さんが AI にコードを書かせるとき、この視点を少しだけ意識してみてほしいなと思います。